アンダー12ジュニアサッカーワールドチャレンジ2013、グループリーグを圧倒的な強さで勝ち上がった FC バルセロナ、そして強豪ひしめく C グループを勝ち上がった東京都 U12 が準決勝進出をかけた一戦をお届けしてまいります。試合会場は東京都稲城市にありますベルディグランド。解説には元日本代表ディフェンダー津波聡さんをお招きしています。津波さん、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。実況はワウワウ唐沢が務めさせていただきます。国内外から集まった精鋭12チームがしのぎを削るとともに、言葉の壁を乗り越えてサッカーを愛する仲間と交流を深めることを目的にしたこの大会、バルセロナやっぱり強いですね。いやー、ちょっとこう格が違うというところをね見せられて、日本のチームたちも驚いておりますが、今日のゲームは東京都有事にもね、はい、かなり気合入ってますから、ちょっと面白いゲームになりそうですね。バルセロナはグループ B に所属しておりまして、グループリーグ初戦ベルディに4対0、2戦目セレッソに5対0、3戦目ベガルタに8対1、はい、3試合で戦って1失点、その1点は PK なんですね。 PK でね、もう圧倒的な強さで勝ち上がってますし、まあ、初戦なんかね交通渋滞に巻き込まれ遅れてね、はい、アップもそこそこに始めたのに、あれだけの力量を見せるというのは本当に自力の強さを感じましたね。一番衝撃的だったのは初戦のベルディ戦の前半ですね。本当に遅刻してきてアップしないでいきなり始めて、1分経たないで久保君がゴールしましたから ね。しかもいい形でしたよね、はい、もうね、久保のなんだろう、こうペナルティエリア内のかわし方とシュートの落ち着き、はい、まあ素晴らしかったですね。ベルディの選手たちもすごくショックを受けている前半でした、まあ、ほとんど何もできないで終わってしまいました ね。まあ少しね憧れのバルサという感じのね、はい、少年たちにはどうしてもあるんで構えたところあったでしょうけど、それをね、引いてもね、もうとんでもないレベルの違いっていうのをね、まあ、見せてくれてますよ今回は。ベルディのこの年代の子どもたちは本当はものすごく上手くて強いはずなんですけれども、いや、ね、ちょっとリスペクトしすぎましたかね。まあ、それが何にしてもちょっとこう戦術理解、それから個々の力量という意味で、はい、総合力的にやっぱちょっと抜けてる感じありますよね、はい、ベルディとの戦いだけじゃなくて、まあ、セレッソベガルタ戦も含めてなんですけど、バルサを見ていて一番感じるのはやっぱりボールを持っていない選手がうまく相手の隙間に入っていって受けてワンタッチ、ツータッチ、ね、受けて相手が来るとこう体を入れるというかターンする、本当にシャビやイニエスタのようなプレーをこの年代の子どもたちがするんですね、はい。まあ、一人の判断ということもありますし、11人で そのバルサというサッカー、このやり方というのはもう小さいうちから徹底されているなというのははっきり分かりますね、はい。僕はベルディのクラブハウスの天井から見てたんですけども、はい、本当にこう4-3-3のシステムが左右対称に、はい、ピボーテとセンターフォワードだけがこう上下に横に動くんですけど、それ以外は全く線をまたがない、真ん中で割った線をまたがないようなね、はい、ポジションの役割まではっきりしているような、ね、そういう素晴らしさもありますし、そこに個々の力量が相まってちょっとこう立ち打ちできない局面での、ね、戦いを見せられてますね。日本のチームはやっぱりボールに固まるといいますか、そのピッチ上に描かれたデザインがこう小さくなりがちですけれども、ね、バルサはこの年代でやってもウイングはウイングの位置にいますよね、はい。まあ、日本の選手は、ね、今少年は8人制でやってますし、はい、ピッチはもう少し小さいんですけれども、はい、これ105の68のフルのピッチを使った時に、はい、バルサの選手たちはもう大人と同じポジショニングのきっちりこうグラウンドいっぱいいっぱいを使うようなサッカーをすぐ展開できる、はい、ちょっと日本の選手はそこに戸惑っているところもありますからね。バルサはバルサで普段は7人制でやっていて、ね、小さいサイズのピッチなんですけれども、その対応力ですよね。やっぱりこうピッチのサイズが変わってもグラウンドをいっぱいいっぱい使ってディフェンスを広げて、そこからチャンスを作り出していくという、哲学というか、はい、形は不変なんでしょうね、やっぱり。円陣を組んでいます。注目の久保建英は11番、左のウイングでおそらく登場すると思います。なんか雰囲気がちょっと本当にこう風格がもう、はい、ジュニアのくせに出てますよね。とにかく驚いたのが開幕のベルディ戦、開始1分経たないうちにこれだけ注目を集めている中でゴラッソ、鮮やかなゴール決めました。本当でしたね。僕はね、昨日やってたベガルタとの試合で、はい、何点目だったかな、後半出てきてまた丸っきりノールックで後ろから来た選手に、はい、足の裏で落としたプレーがあったんですね、はい、あれいつ見てたんだっていうような、ね、感覚でしたから、やっぱチームとして、お互いを信じ合って誰がどこに出てくるかというのも分かった上で、久保君のまた力量がプラスされている感じしますね、バルサのサッカーの中には、はい。関係者に聞いてみても、久保のいいところはやっぱり常にこう周囲を見ているところだと、状況判断が把握する能力が非常に高いということを言ってますね、はい。ボールをもらう
もらった後ではなくてね、もらう前にかなり前の段階で誰がどこの辺にいるのか、どのように空いたスペースにサイドの選手が侵入してくるのかという雰囲気と確信というのを、ね、持っている感じしますね、はい、日本のメディアは和製メッシという言い方、まあ、左利きということもあってしてますけれども、バルサの関係者に聞くとむしろイニエスタじゃないかというようなことを言う方が多いですね。まあ、前にぐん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 ね、ドリブルで抜きながら進んでいくという推進力ももちろんありますけれども、はい、それよりも周りを見ながらうまくチームメイトのスピードを生かすようなプレーも得意ですから、はい、どちらかというとイニエスタよりメッシという感じになるんでしょうね、はい、今ボールがその久保のところ、今日も 4-3-3 のフォーメーションで戦います。昨日のエキジビは 3-4-3 を試したんですよね。 3-4-3 の時は同じく左のウイングに入りました、はい、ただゲームの中で監督のマルセル・サンさん、いろんなことをやらせようという思惑があって、センターフォワードで使ったり、はい、4-3-3 のピボーテアンカーで使ったりもしました ね。この 4-3-3 の中 のシステムポジションの中の役割というのをしっかりと理解させるような意図は完全に感じられますよね、はい、コーチたちからは。まあ、久保に限らずこの年代の選手たちにはさまざまな経験をさせたいということをバルセロナのマルセル・サンス監督は話しています。このゲームどうやらセンターフォワードで10番のアンスーというガーナ人、非常に身体能力に長けた選手が出てきますが、この選手も一つ下のシャビア・イネスタのポジションで使われているケースもありました、はい、まあポジション変わりながら味方を生かすことも大切だとかね、自分がグイグイ行く時の必要性とかそういうものも冷静に判断できるようにさせているんだと思いますね、はい、東京都 U12 こちらのキックオフで試合が始まるようです。センターサークル中央に18番の木村がいます。そしてもう一人は8番の宇津木、情報によるとこちらは今日は 4-4-2 で戦ってくるのではないかという、この宇津木と木村の2トップです。まあ、思い切って戦うって言ってましたからね、はい、引いて失点を我慢するような形の試合にはならないような気がしますね。センターバックの7番の千葉が大きく前に蹴り出していきましたが、すぐ弾き返されました。アンスーが落とします。7番の、ね、千葉キャプテンなんですけど、この子はヴェルディの僕のスクールの、はい、僕が担当してたんですよ。あ、そうなんですか。辞めるときに挨拶までしてくれて、もう成長して嬉しいですね。今は横川武蔵野ですね、はい、レオ君、はい、千葉レオです。千葉とヒグマのセンターバックですね。バルセロナのスローイン、いや失礼、東京都 U12 のスローインです。この21番のね、ニコこの選手がとんでもなくうまいですね。とんでもなくうまいね、大人ですよ本当に、はい、選挙判断、それからスピードの緩急のつけ方、はい、選ぶ場所、パスを選ぶ場所、ディフェンスの時の落ち着き、まあブスケツという素晴らしいモデルがね、はい、いるからそれを見ながらああなっていきたいって思うのかもしれませんが、ただエスパニョールが来たんですよね、この選手ね。この人はニコラス・ゴンサレス・イグレシアスという名前なんですけれども、お父さんがデポルティーボのフランの息子さんだということですね。うちだね、はい、まあ、フランも上手い選手でした。左利きの、まあ、ウイングの選手でしたけどね、はい、そして今日先発からは外れていますが、ギジェルモ・アモールの息子というのもこのチームにはいますね。ドリームチームの一員でした。ボールをつなぎます。20番今パスを出した左利きのアドリ、このプレイヤーも非常にうまい選手です。右へボールが展開されます。17番はギジェム、スローインを行います。15番はセルジです、サイドバック。この今パスを出した20番のアドリを覚えておいていただきたいんですけど ね、もういつか出てくるなって感じしますよ、はい、この20番21番あたりは、はい、ガンガン打ってますね、東京もね、いいですよ。これがうまいな、このサイドバック。5番ですね、イヴァンです、イヴァン・ブラボ・カストロ。もう相手がこうプレスをかけてきたなというふうに感じた瞬間にもうドリブルの、ね、コースを変えて、はい、すぐ逃げられるようなプレーが本当にこの年代のサイドバックとしてはちょっと落ち着きすぎている感じがありますよ、はい、さあアンスーが久保を使う、久保早めに入れていきましたが、ちょっとミスキックになりました。あのワンツーをして抜け出ている段階でも中が薄くて、はい、PGA が来ているって見てるんでしょう ね、はい、ね、まあ、ミスキックになりましたけど、いいところでやってるというのはもう間違いないでしょうね。昨日も左サイドから浮き球、まあ、ちょっとシュートのような浮き球をファーポストに向かって上げて、あの右のウィングの選手が走り込んできてシュートゴールというシーンありましたね。あ、またですね。
あの時もいつ見てたんだろうっていう感じ、まあ、あるいはシュートだったのかもしれませんけれども。ニコからアドリー、ワンタッチでアンスーへ。アンスーが抜け出す。アンスー、ヒグマが追いすがっていくが、アンスーがターンして、いやこれうまい、落ち着いてシュート決めた。アンスマのエファティのゴール。いやこれ本当にジュニア年代の、ね、はい、スピードある速攻っていうレベルじゃないですよね、このダイレクトから、はい、でここ1対1のところで、まあ、ディフェンスに追いつかれてしまった、角度もないと無理せずにもう1回こうターンして角度作って打つという、はい、で蹴る前にちょっとまた優しくアウトサイドボールを置いて、まあ、ディフェンスも足当てましたけれども、はい、カーブの、ね、狙う形に変えているという細かい技術ですけど満載ですね、はい、アンスーはシュート打つときいつも落ち着いてますよね。ディフェンダーやキーパーの逆を取ることをいつも考えています。恐ろしいのはアンスーは実は1学年下で飛び級で入ってるんですよね。すごいね、しかしこういうのをね、この年代でやっぱりやられて覚えることありますから、はい、今のターンなんかは、はい、今ヒグマ君がついてましたけど、はい、まさかのターンでしょう。さあまたアンスーで通る、あ抜け出した、あっとこのシュートは外した、ポストだ。もう少し持ち込んで打って見てもよかったかも分かりません。ギジェムへ出す、右のウイング、ゴール前には久保が入っています。落とされてセルジから中央、このニコはうまい、うまい。いやこうターンをするとね、軸足からボールが離れてしまって、はい、引き足でなかなかこう対応できないっていう、コントロールできないケースもあるんですけど、はい、さあ久保がかわす、3人がかり、抜けた久保、久保武久、体のドリブルのリズムの中にこうキックフェイント、はい、膝をキュッと曲げて蹴るような振りが自然に入ってるじゃないですか、こう、そうですね、そういうのはやっぱりね効いてきますよね、ディフェンスしてみれば、はい、なんか見て蹴るふりして、これこういうのもね、はい、一度こう足振り上げられるとディフェンスキュッと止まってしまいますから、こういうところは実は細かいいやらしいですね。うまいですね、最後だけだけちょっとうまく腰が回りませんでした、はい、いや見えてるね、ここはわずかに合いませんでした。右サイドバックセルジ、今のアンスーのこうダイレクトのね、外へのパスですけども、はい、もちろんあの辺見えてるところもあるんですけど、味方が確実にサイドバックあそこに上がってる、はい、ポジション的にも上がってるというか、あ安心感がありますよね、はい、約束事というか、はい、いるはずだということですね、必ずあそこにいるんで、はい、いないと怒られるようなシステムになってますし、そういうことから逆に視野の広さがまた生まれてきてるような、そういう感じもしますよね、はい、視野が広いから出せるっていうことももちろんあるんですけども、チームとしての約束があるから視野も広くなっていくと、はい、そういうなんか両方の良さが今感じられますよね、バルサさんから。さあ2人で奪いました、沼田、そして上がっていくのはところ、この人は左サイドのプレーヤー、左のサイドバック、そして左のサイドハーフを務めますところ。スローイン日本ボール、12番は水野優真です。ボールを奪う、スピードがあるギジェムです。中に入れる、アドリが首を振っている、左利き、ウイングを走らせる、ちょっと前すぎたか。右ウイングはギジェム・カボット・フォス、17番です。我々 の実況席のすぐ横に、はい、スペインのね、ご父兄の席があるんですけど、はい、まんまスペインのまんまになってますね。そうですね、もう監督さんのようにね、はい、イケイケ前だ後ろだ、はい、いろんなこと指示しながら、面白いよね。さあ久保、スペインの父兄さんたちはものすごい試合になって熱くなってますからね、はい、いつもね。4番の沼田が右サイドでボールを展開、右のサイドハーフは戸坂です。9番が戸坂、そして前線18番は木村、ゴールキーパーのアルナウが大きく蹴り出しました。今はまあ東京U12はこうかなり前からね、はい、前線を追っかけていってディフェンスラインにプレッシャーをかけているっていう、そういう形にしましたけど、そうすると素早くこうダイレクトでディフェンスの裏についてくるような、はい、相手のその戦い方に応じて
逆にこう弱点を狙っていくっていう冷静さがバルサにあるじゃないですか。そうすると結局日本のディフェンスが下がってきてコンパクトじゃなくなる、中盤がまた支配されるっていう悪循環、これがなんかなかなかね、子供たちってそういうのが普通はできないっていうふうに言われてるんですが、その辺の判断はもう全然違いますよね。そうですね、前から来てるとじゃあ冷静に中盤につけてダイレクトで裏に入れちゃう、先ほどの1点のね起点になったような、はい、あそこをツータッチするのとダイレクトでするの全く違いますからね、はい、さあアドリ、ここはうまくコースを阻みました。アドリーはディフェンスも結構頑張るんですよね。そうなんですよね。あそこのシャビ、イニエスタのインサイドハーフのポジションというのはかなりディフェンスというところもね、やっぱ要求されるところなんですよね、はい、このアドリベルナベがエスパニョールからやってきました。アドリがエスパニョールですか、はい、もうそのエスパニョールの下部組織で圧倒的な存在感だったらしいですね。そういう時 は早めにアウトライス買うな、買うんですね、はい、やっぱね、まあ、バルサとつながりはありますからね。そうですね、そうですね。アドリア・ベルナベ・ガルシア、あこういう形もね、もうなんかスペースに出しました。右に流れたアンス、逆にギジェが中に入っています。戻す、今簡単にプレーしましたが、右センターバック長身のキャプテンエリック、この選手も面白い。あアンスに通る、アンスどうだ、キーパーです。久保が左から中央に入ってきて、はい、スルーパスでしたけどね、まあ、中盤の選手たちがかなりプレッシャー受けていると思えば、サイドの選手がこの中盤に入ってきて、またそのパス出し役になっていく、はい、ウォームアップエリアでバルサのプレイヤー1人、22番のコンラッド、右のウィングのプレイヤーがアップを始めているようです。これは先ほどのアンスーの飛び出し、そして久保、交代がありますね。久保を下げる、交代ですね。どこか痛めましたか、そういうわけではないんでしょうか。なんか胸を押さえてます、はい、少し苦しかったかもしれないですね、はい、久保に代わってコンラッドが入ります。頭を押さえていたという情報がありますね、久保に関して。いいボールだ、出たギジェム、そこ、いやアンス、ここがキーパーです。ギジェムからアンスへもう一本余計なパスを入れますよね、はい、あれもギジェムが持ってってシュートでも別に悪くはないんですが、 そうですね、あそこにあのバルセロナのこう哲学というか、はい、もう一回こうさらに確実なところに丁寧なところに出していくみたいなところが見えますよね、はい、あの久保のプレーを見ていても自分で行けばいいのに、でもそこで横に出すみたいなところが結構ありますね、はい、オフサイドがありました。常に美しいサッカーを、勝つだけでなくさらに美しいサッカーを追求され、それを実現したいバルセロナですよね、はい、あ久保なんですがちょっと横になっていると、あるいは熱中症ではないかというちょっと心配な情報が届きました。ですね、あの昨日おとといに比べて今日かなり湿度が高いですよね、気温そのものは29度という情報先ほど届きましたけれども、初日が一番あの選手たちにとってはいいコンディションでしたね。スルーしたアドリ、日本14番は森田です、東京という U12、左サイドを使う、久保に代わって入ったコンラッド、中に入れる、ここはよく戻っている2番のヒグマ、今のコンラッドもね、はい、左で抜け出て、普通のイメージだと左足で大きなクロスじゃないですか、はい、それでアンスが寄ってきたのにインサイド短いパス出してるんですよね、はい、そしてまた次の自分も絡んだプレーをしたいっていう、この辺の感覚がこういいサッカーを近くで見ているなという感じがありますよね、大人のいいサッカーを。あ、久保ですね、足を高く上げてますね、きつそうだね、うん、ちょっと心配です、うん、お、アンスーが蹴るんでしょうか、戻ってきました。今リプレイは久保の今日のプレーをご覧いただいています。アンスーのフリーキック、そのいいお手本があるからいいサッカーができるというお話ありましたけれども、あの右センターバックの3番のプレーヤーなんですが、はい、ピケにそっくりですね、プレーがそっくりですよ本当に、
エリック・ガルシア・マルトレットエリックでもね同じシステムでやっていて、はい、素晴らしいサッカーをトップチームの選手たちが展開していけばその同じポジションの選手はそこを真似まず真似しますしね、はい、それプラスもっとおっとっとっとアンスが奪った個人の力アンスがねファティアンスを突き払っている浮かしやがったデビューした頃のメッシがああいうゴールをよく決めてましたねああいうところにこの落ち着きとその冷静な計算、はい、アンスが抜け出した時に今ヒグマ君もねかなりスピード上げて追いつくじゃないですか、はい、で追いつかせすぎるとぶつかったりするんだけど、はい、それを怖がらずスピードを少し落としてるんですよね、はい、このすくい上げするにはスピードトップスピードでは難しいので、はい、ちょっと落として、まあ、ギリギリのところでっていう感じこの辺がやっぱりあもう冷静ですよもっとスピードアップできることは、ねはいはい、できるんですけどそうすると逆に角度がなくなるっていうね、はい、この辺の計算がなんかものすごいね、まあ、先日の東アジアの柿谷が1点目韓国から入れたやつだったんですけど、あんなのもやっぱりヘディングでついてねこう前に運ぼうとした時あれってスピード落ちちゃうんですよ実は、はいはい、だけど最後にこうタイミング合えばいいっていう考え方こういうのが才能だと思うし、はい、その辺のやっぱり冷静さというかセンスでしょうねこれはね現在給水が行われていますこの大会25分ハーフで行われるんですが途中給水があるとでこれはロスタイムには含まれません久保なんですが頭を氷で冷やしているという情報ですねこの暑さですからねスペインにいるとこの暑さはもう、はい、日本にいた時はあったかもしれないけどそうですねあの暑さの質が違いますからね考えられないでしょうかね、はい、湿度が高いと苦しいですよ本当にあこれ1点目ですねいやいい選手だねこれただアンスーも今日2ゴールしてますけどここまで1ゴールだったんですねあのいろんな選手がゴールしている今日ベンチスタートの19番のミゲル・アンヘルが5ゴールしているのが最高でアドリア・アルティミラという7番のプレイヤーが3ゴールアンスーはこの試合の前までは1ゴールだけでした久保は2ゴールです左サイド駆け上がってきますここはディフェンスよくつきました22番はコンラッド久保に代わって入りましたキッカーはアドリですゴールから遠ざかっていくボールゴール正面まで来たなんとかクリア長い距離のシュート日本も高さでは負けてませんねクリアしたのは18番の木村だったでしょうかやめんは8番の宇津木右サイドからのスローイン菅原頭でつないで裏を取るというところですがさあうまく拾った戸坂これも東京都 U12 のスローインですサイドで特にこう囲い込むのが、はい、早いですからね、そこの日本の対戦相手とやっている感覚でいるとそこは抜け出せないんですよね、はい、アンスがうまくかわしたちょっととこれはピンチになるかキーパーがなんとか追いつきました上がっていったのは23番のロジェールでしたイニエスタのポジション右左のインサイドハーフに入っています2個のターンはすごく美しいですね美しいですねこのヨーロッパの選手の上手いタイプって、はい、あうまくかわしたチャンスだチャンスだ入っていくサイドバックがよく絞った絞ってますよねしっかりとサイドバックセルジちっちゃいけどポジショニングもいいですよね、はい、今珍しく3番のキャプテンエリックがかわされる形あの後から追う形になったんですけれども、はい、ただ日本の東京都 U12 の攻めは今迫力ありましたね
前に速い選手が、ね、揃ってそうですから、はい、一個こうプレッシャーの網をこう破ることができればスピード乗りそうですよね、はい、コーナーキックです。ニアに来た、ちょっとずれた、拾ったのはアドリ、大きな展開、アンス、中に入ってくるコンラッド、後ろに落として、21番が2個、コンラッドからのボール中央、ここでまた奪う、ギジェム、外を追い越していくセルジー、かわすコンラッドのシュート、右に外れました。自らがボール持っていても、はい、十分前に行けるスペースがあってもそこでこう特に仕掛けないでやめるということも多いですよ ね、はい、そうですね。もう少し厚みを作ってから攻めていくというのは本当にあのトップチームと同じで、はい、まあ、最終的にはその奪われた後の切り替えというのを活かせるように後ろからの厚みもやっぱり呼び込むというのもルールになっているんでしょうね、はい、普通だと今2対1サイド作れてますからそこでもう上げてきたいという感じもあるんですけどね、はい、その辺がこういう攻撃的でありながらも失点が少ない、その実は攻めながらリスク管理ができているというところなんでしょうね、はい、ここまで本当に失点が PK により1点だけ、はい、で失点じゃなくてそもそも枠内にシュートをほとんど打たれてないですよね。本当ですよね。すごく、まあ、トップと同じだなと思うのはこの自分たち攻撃終わった後、まあ、一気にこう人数かけて切り替えて、はい、大体そこで取れちゃってるんですけど、はい、それがかわされた時はもう自分のペナルティーぐらいまでガーッと引いてしまうようなね、はい、もうはっきりとメリハリがはっきりとした攻守をしっかりとできますよね。そして大量得点差になっても決してこう緩めない、うん、ここまでの戦いぶりですね。やっぱり彼らの中でのこの一つ一つの試合の重さといいますか、はい、彼らの中での戦いがあるわけですよね。まあ、そうでしょうね。やっぱりそこで手を抜くような緩めてしまうようなプレイヤーだと生き残っていけないと、はい、もうこれはやっぱり育成のためのね、全ての刺激、はい、その成長のためのゲームですから、はい、練習試合も公式ゲーム多分変わらずに、はい、どんどんやり続けるとそういうことでしょうね、はい、結局暑さがあったり疲れてきたりそういうところでも負けないようなメンタルというのは非常に大事なわけで、はい、そうですね。セルジ上がっていく、だからこそプロプジョルがリスペクトされてるわけです、ね、そうですよね今はキャプテンのエリックのヘッド、さあこぼれて右サイドへ出たボール、戸坂には収まりませんでした。9番の戸坂隼人、昭安翔です。お、選手の交代がありますね。今野が入ってきましたね。この選手うまいですよ ね、 いい選手ですよ。この選手は左利き、三菱洋和、10番をつけています今野いぶき。左のボランチに入りましたか、あるいは左サイドハーフに入ったか、ね、はい、うわー、この2個のターンとこの、はい、足の裏も使えるし、ね、アウトも使えるし、こうクライフターンといわれる、ね、はい、軸足の後ろをこう通すようなターンもうまいですし、おお、ここは狙っていた、倒れた、ボールを蹴り出しますその蹴り出し方も大人っぽいです ね、 そうですね、まあ、自分でボールキープしながら倒れてるのを確認して出しちゃうっていう、はい、大人のベテランのプレイヤーですね、はい、宇津木が倒れています。エリックとの接触がありました。しかしちょっとしたところのなんていうんですかね、立ち振る舞いが大人ですよね。いや本当それ感じますよ。いろんな場所でね、クラブハウスであったりもしますけれども、はい、大人のその感覚を持ったちっちゃい体みたいな、はい、そういう感じしますよね。体つきと顔だけ見るとやっぱり可愛いし子供なんですけどね。可愛いんだけど、やっぱ言動とか落ち着き方、よくいろんなピッチだけじゃなくて周囲に気がついてるし、はい、いろんなこと見えてますよね、はい、やっぱりいいサッカー選手は3つ4つのことを同時に考えられるような判断はできなきゃダメですけど、はい、この子たちは子供でもそういうことがなんかできてるような、はい、とこありますよ。今野がちょっとトリッキーなドリブルを見せかけましたが阻まれました。
上がっていこうという沼田。でも結局はねサッカーってのは本当に一人ではできないものですし、はい、味方の動きというのをいつも気にしながらプレスできなければやっぱいい選手になれませんからね、はい、さあアドリです。アドリこっち出すのかな、あっちか、そこか、アンス、あどっちのウイングへ出すかと思ったら、いやそうですよね、真ん中へ出しましたね、最初右に出すように見せて諦めて左持ってったから左出すかなと思うと真ん中なんですよね、はい、あれも感覚の中でやっぱり自分が左足でアウトで左も流れれば、はい、ディフェンスラインが広がるからそこチャンスが生まれるってことを、はい、アドリは感覚の中で持ってますよね、はい、マルセル・サンス監督もアドリの一番いいところは相手が嫌がること相手の予想しないことをできることだということを言ってますね、うん、さあいいボールがあーゴール前には入りません。本当ですよね、あの、はい、試合見ててもあっっていうのがそこかっていうのがね、ありますね、昨日のベルディのコーチたちと一緒に見てて、はい、そこ狙うんだみたいなことがたくさんありますから、それはやっぱいい選手の証明ですよ、はい、そのアドリのコーナーキックです。なんか久保なんかもねそういうところたくさんありますしね、はい、久保ですが熱中症ではないようだと、ちょっと気分が優れない程度の症状だということで現在はベンチに座っているということです。もう寝ていません。画面捉えてますね。ショートコーナーを選択しましたアドリ。アドリ、アドリ上げてくる、ゴール前頭で合わせた。今のプレー見といてほしいんですよ、アドリのね、はい、左足で出た時にディフェンスが追いついてきてるんですけど、はい、自分の肩で右肩でディフェンスを押してるんですよ、はいはい、それでもう一度その蹴れるタイミングを作って、こういう体の入れ方とかがやっぱり日本で学ぶべきだと思う。見ててください、ここで取られそうだけどグッとこう押し込んでですね、はい、押し込んでいって足出させないんですよ、ほら、はい、振ってまして、最初のタイミングで振ったら足右足出されてますから、はい、この辺の当たり方とかはね、とても今日本が足りないところですから、肩の入れ方っていうのはイニエスタもうまいですね。うまいですね。決めたのはキャプテンのエリック。エリックはもう押し込むだけでした。肩を入れるためにはアドリだったら右足をまずグッと入れて、そこを軸足にして入れていきますからね、はい、肩、その辺も大事ですよ。ここで前半終了です。3対0、アンスーが2点、そしてキャプテンのエリックが1点、3対0で折り返しています。改めて前半の印象を伺いますか。いや、まあ、あの東京 U12 の、ね、スタッフからも、はい、あのガンガン行ってちょっとどうなるかっていうのを見てみるっていう話だったんで、はい、まあ、それをどういうふうにバルサが、ね、はい、対応するのかなと思ったら、ものの見事に正解を持ってるっていう感じがしますよね、はい、その場合にはディフェンスラインから中盤につけ、中盤がダイレクトで浅い裏側に返していくって、これは、まあ、はい、選手の判断というよりも100年の歴史の中での相手がこう来たら我々はこうするというなんか暗黙の答えみたいなものも持っている感じがしますよね。それに合わせてアンスも動く、アドリも正確なダイレクト入れる、ぴったり合っちゃったみたいな、はい、あの日本側もいろんなことをやっていきます。昨日のベガルタも前半のある時間帯まではそのバルサに比較的自由を与えずに時計を進めていましたが、終わってみると8対1でした、はい、そうですよね。そういう結局サッカー個人とのこのプレーですけど、やっぱり、はい、当然ラインが浅くなっている、本質的に相手が来れば自分たちはどういうふうに攻めるべきかっていう答えみたいなものの数がちょっとまだ日本と世界の差があるところなのかなって気がしますよね、はい、チームとしての駆け引き、それはまあ個人で解消できる部分もあると思うんですよ。じゃあ自分たちがライン上がってた、もしかしたら中盤がダイレクト来るぞ、ディフェンスラインだけ少し深みに下がっとくかっていうことも個人の駆け引きですし、チームとして答えがもしかしたら持っていることも大事かもしれませんし、まあ、いずれにしよう恐るべしという感じします。 そうですね、そのイメージ持っててもあのスルーパスがちょっとでもずれたらそれで終わりですから、はい、その技術と戦術理解と実行力、まあものすごいですね。そしてなんていうんですかね、危ないゾーンでつまらないミスしないですね。本当そうですね、まあ、特に詰まりそうだなと思うと、まあ、後ろから前に進んでいく、はい、横から前に進んでいくというのが徹底されているので、そのためのポジションも後ろサポートがいるし、変にこう追い越し追い越しで勝負をかけて引っかかってリスクがある形にディフェンスラインがなっているということはあまりない感じしますよね。常にこう冷静にチームとして安定感を持って攻撃していく。
そしてトップチームと同じだなと思うのは中盤でちょっと詰まると一度作り直して場合によってはキーパーまで戻してキーパーがあのスイーパーのような感じでキーパーがまたあの大きな展開をしてなんていうやり直しをよくやりますね。そうですね。だもう少し細かく言うと右のサイドバックからじゃ詰まって右のセンターバックにボールがこう斜めに返ってきたときにターンの仕方がやっぱりその3番の選手とかもう右足のインサイドでこう背番号をこう相手ゴールに向けながら回っていくようなターンって日本の選手ほとんどできないんですけど、ああいうのがスムーズにできるというのは非常に学んだ方がいいなという感じしますね。もちろんクライフターンの仕方いろいろあるんですけども、右方向から来たものをまたスムーズにキーパーの方を持っていくのをツータッチでぎこちなくターンしている間にプレッシャー来てしまいますから、今度キーパーにボールが行った時にそこがキーパー苦しくなってボーンと蹴ったのが浮いてしまったりとかよくありますよね、そのちょっとした時間というのは実はすごく大事な世界なの で、もう一つ一つのプレーを細かくやっぱ見ていくべきだなと思いますね。我々も勉強になります。はい、逆に日本の子どもたちはそのキーパーなりセンターバックなりがもう無理やり蹴ってそれがまたバルサの選手に渡ってしまってまたピンチを迎えるというシーンが何回も、あのセレスト戦ベガルト戦あたり見られましたね。そのバルセロナ のプレッシングの仕方、これもチームとしてのルールがちゃんとあって、4-3-3ですから前 の、ね、さあのフォワードは3人になるわけですけども、サイドバックが上がるとサイドの選手はちょっとこうついていきますから本当はワントップで追うことになるじゃないですか。2センターバックを1人で追うことは結構苦しいんですけど、その時はあのインサイドハーフと言われる、ね、メッシ、イニエスタ、シャビのポジションがヒュッと1人が出てくるという2トップ気味に追っかけているという、これもルールとして確立されてますし、このジュニアでも一緒なんですよ ね、 そうですね。その辺はもう安心してチームとして戦えるこうベースがある、そこにそれぞれの良さがなんか絡まってなんか強さが生まれてる気がしますね。ガラッと変えるようですね、バルサはメンバーを。センターフォワードに9番のニルズが入っています。そして左のウイングにミゲル・アンヘル、コンラッドが左から右に回りました。そしてアンカーにはギジェルモ・アモールの息子ギジェルモ・アモール・トーレス、ギジェが入っています。まあ、トップで言うならペドロのポジションからいきなりブスケツのポジションに移ったわけですよね、ギジェは。サンチェスか、あれ、あのウイングにいたのはもう一人の17番のギジェもですね。あ、そうか、あ、18番ですね。結構ポリバレントではあるプレイヤーが多いですね。アンカーが16番のギジェ、そして18番のプレイヤーミゲルも出てますね。18番はインサイドのところでやったりとか、はい、うまいですよね。この小柄な18番のプレイヤーもうまいですね。おそらく18番のミゲルと8番のニル、この2人がインサイドハーフに入ると。センターバックも左のセンターバックを変えてますね。6番のセルジー・アルティミラが入っています。右のサイドバックも変わっているかもしれません。残ってるプレイヤーの方が少ないですね、このキャプテンのエリックぐらいでしょうか。あと左のサイドバックの上げるもんな、これ、はい、2番も残っています。ここつなげてかわしてきますから ね、 そうですね。いや、今のもね、東京都ユニオンにもしっかりとこうサイドハーフ、左サイドハーフの、ね、今野君が、はい、サイドバックを捨てて前に行ってるんですよ、はい、かなりこのバルサのセンターバックにしてみればもう4人ぐらいで前にかかってるわけで、はい、プレッシャーかかるはずなんですけど、ヒュッとこうドリブルでかわして、ね、その後ろ側の選手に外したマークの選手につけてしまいますからね、はい、この辺がもう本当に落ち着いてますよ、はい、この年代ですが、やっぱり技術も上手いですね、うん。さあチャンスになるか、あ、ここはかわした、あ、シュート少し急いでしまったか。8番の宇津木、あのピケやブスケツのようなプレーを子どもたちが普通にしますもんね、はい、うん。さあ上がっていこうというところ、いや8番はニール、そして5番のイバン、
東京という12のボールです。一度キーパーまで戻しました。さあチャンスになるか。いやー左サイドフリーだったね今ね、あの辺チャンスだと思いすぎちゃうとそうなっちゃうし、14番の森田、ね、はい、4番は沼田、うん、ただ少し変わってきましたか、気持ちの部分でしょうか、前へという気持ちが強いんでしょうか、強くなったんでしょうかね、東京という12の方。そうですね、サイドの選手はだからもうサイドバック上がってもあんまりついていかないでどんどん前行くぞっていう風にこう勇気持ってね、はい、仕掛けてちょっとリスクかけてますから、はい、その辺ではプレッシャーかかってますよね、はい、バルセン選手にも、はい、どんどん前出ろって言ったんじゃないですか、はい、一度後ろに戻しました。2番から中央へギジェ、エリックから右へコンラッド、戻す、右サイドバックには12番のアルナウ・ビラミチアオ・ラウラナが入っているようです。コンラッドからキーパーです。東京都 U12 ゴールキーパーは高等フレンドリーの渡辺俊作、画面はコンラッド。さあこれは奪えればチャンスですがキーパー飛び出してきました。水野スローイン、ちょっと面白いドリブルを見せている。いやうまいねこれ。ミゲルです。半端ないね。蹴るふりしてディフェンスが止まってね、コース入った瞬間にこう、はい、足の裏ですっとこう角度をつけて舐めてまた前に出ていくっていうね。なんか一つ一つのプレーをやっぱり楽しんでやってる感じしますね。うん、もう本当ここに集められる段階のところで、はい、こういうドリブルとかボール運ぶって技術はものすごい高いですよ。はい、それに対してしっかりとこう蹴れる、あと判断力っていうトレーニングが積み重ねてますよね。はい、そしてまあ何人かのプレイヤーが今シーズンからこのメンバーに加わったんですが、ということはその何人かのプレイヤーが離脱していると、うん、いなくなっている選手がいるということなんですよ ね。この中で激しい競争が行われている。まあいなくなるのが普通ぐらいですからね、はい、彼らの世界では。そうですね、この中からトップに上がる選手だってね、本当に数少ない、はい、本当一人でしょうから、はい、年度によってはゼロないからっていうこともあるわけですよね。イニエスタの時はイニエスタ一人だけ、はい、たまたまメッシやピケやセスク、ペドロ、あの年代は何人もいますけれども、うん、さあ上がっていくニール、ミゲランヘレのボールはちょっと弱い、もう一回ニール。ただこうチームとしての、ね、やり方がはっきりしているだけに、はい、その選手のそのポジションでのプレー の、 この質と評価っていうのは分かりやすいですよ ね。 そうですね、どれを何ミスしたのかとか、はい、それがこう非常に基準がはっきりしているので、はい、選手も納得できるでしょうし、はい、伝えられていることっていうのはもう分かっているわけですからね、はい、そういう意味では本当に安心して精進ができる環境はあるってことですよね。そうですね、ベースになる動き、それからクオリティというのは最低限あって、そこから先の質というのをいかに出せるかが勝負になってくるわけですよね。はい、さあボールを奪って上がっていこうというところ、19番の菅原、そして長い蹴り打っていきました4番の沼田。前半に津波さんから紹介ありましたけれども、私たちの放送席のすぐ右のところにスペイン人の方、はい、おそらくは選手の関係者、父兄でしょうか、うん、いて、
先ほどニールからミゲル・アンヘレのパスが通らなかったところなんかでも選手の個人の名前を挙げて何か言ってましたね。親御さんですよもう絶対、はい、2時から出たボールこの18番のミゲルもテクニックがある。保護者の方にしてみればこういう遠征でね、はい、どれだけ名を上げるかとか、ね、して見せるかっていうのはもう直結してきますからね、はい、この後その先のね競争にね。そうですね。さあミゲル・アンヘル、この人は実はアンダルシアのヘレスの出身で昨年まではベティスの下部組織にいました。アンダルシアナンバーワンのこの年代のプレーヤーということで今シーズンからバルサに加わっています。この大会ここまで5ゴール上げています。19番のプレーヤーです。あ、映ってますね親御さんたち暑いんであのセンスを持ってらっしゃる方が何人かいました。センスはスペインにもありますからね。あ、そうですか。日本のものという印象ですけれどもあのフラメンコなんかでも使いますしね。で暑さしのぎにも使うんですよね。スペインの人はセンスを上げちゃダメですね。これは日本のものかってそうなっちゃいますね。スペインのものがいいぞって思ってるかもしれませんね外国の方にセンスを上げると喜ばれることが多いんですけどね、うん、このちょっとこう後ろを向きながら後ろに下がりながら前に行くっていうプレーもすごく学んだ方がいいなと思いますね、はい、後ろに下げて前に進むともあるけど自分がこうドリブルでぐっと下がりながらまた前にまた出ていく一瞬下がるとねやっぱりプレッシャーって薄くなりますから、はい、その瞬間にまた前に行くみたいなね。先ほど津波さんがうまいなと言ったのは16番のギジェルモ・アモールジュニアですけれどもあのこの年代の選手で7人制で行うときに、まあ、チームの心臓要としてずっと君臨してきたプレーヤーなんですが今の選手ですね、はい、今シーズン2個が加わってあそうか、まあ、お尻に火がついている形なんですよね。この選手もいい選手ですよね、はい、でも2個もいいもんな、ですからお伝えしたように2個はフランのジュニアそしてこの16番のギジェはギジェルモ・アモールのジュニアと2世選手でこのアンカーのポジション、はいはい、ピボーテのポジションを争っている形ですよねに日差しの強い中での試合ですがワルサの人たちここに来て環境どう思ってるんでしょうかね、はい、やっぱり湿度が高いことにはちょっと面食らってるかもしれませんね。まあ、今日本のねあの、はい、ファンの皆さんはもうバルサはこれだけのこう興味があって、みんなが見に来てるじゃないですか。もう駐車場も満杯で朝入れないぐらいなんで僕も入ってるんですけど でもやっぱりバルサの試合になるとね日本のチームが負けててもなんかこういうバルサ応援しているような感じがありますよ ね少しね。これはスペインは絶対ないでしょうね。そうですね、その風土はないですね一番驚いたのはあの開幕戦のベルディとの試合で、はい、ベルディのホームじゃないですか、はい、ここはですがむしろバルサのプレーに対する声援のが多い感じでしたね。そういう感じでしてみんな息をこう飲んでね、はい、おーとか言ってみんな喜んでる感じが、はい、まあでもそれはしょうがないですよね、やっぱりあの輝けるバルサのジュニアたちが来てまた久保君がここに凱旋して、はいどんなことを見せてくれるのかと思ったらものの見事にスーパーゴールですからね、はい、それも開始58秒59秒1分かからないでスーパーゴールでしたからね。まあ、ベルディの方もね、はい、ちょっと燃えてましたよもう一回やりたいって言ってね。あでしょうね、まあ、逆サイドで大宮に勝てばまたやられるんでね、はい、そうですね。ちょっとこう少し遠慮したっていうのは感じてんじゃないですか、はい、最終的には負けたとしてもっと自分たちでやんないとね。さあこの人がミゲル・アンヘルそのアンダルシアナンバーワンプレーヤーです、はい、ミゲル・アンヘルは今は左のウイングで出ていますがセンターフォワードもこなします。バルサのプレイヤーたち湿度に面食らっているという話しましたけどそういうところも含めてバルサの子供たちにとっても貴重な経験になるわけですよね。そうですね。ギジェチームとしてサッカーをやっているという意味では、はい、子供たち子供ながらやっぱり我々の方が上だなって思ってるでしょう、はい、でも一人一人の、ね、その技術という意味では負けない部分もあるんですけど、はい、そうですね。
その使い方というのかな、はい、この苦しい局面での落ち着きとか、はい、そういうところ、まあ、無理していかないとかね、はい、逃げておくべきところ無理するべきところ、はい、この辺のこの住み分けというのはもうとにかくうまいですよね、はい、でこのキーパー返すこういう形もその時に前の選手がどのようなことをするのか追い回してますね東京という自由に、うん、これもそうです今のもうよく見る形なんですけど左のセンターバックの選手がまあ前に出せないターンしましたターンした時にぐっと初めてボランチの選手が降りてくる、はい、あの降りてくるタイミングとかもそうですねすごくうまいんですよねあれさあミゲルアンヘルに対してヒグマでしょうかよく当てていきましたバルサ2人選手を変えるようですね今ちょっと膠着しているということもあるのかあるいはまあこの天候も加味したか選手の交代は自由です制限はありませんいや今ギジエルモのあのボランチに降りてくるタイミングはね、はい、本当難しいんですよ、はい、サイドバックとかセンターバック苦労した時にプレスを感じた時に逃げるタイミングとして1個しかないんですけど、はい、あのタイミングで降りてこないと最初から捕まってしまうんで、はい、よく最近日本代表の OB と一緒に試合すると、はい、あの本田康人さんいますよね、はいはいはい、あの選手がそれ最高うまいんですよやってみて初めて感じたんですけどそうちょっと前まで消えてて、はい、その厳しい瞬間に出てきてくれるっていうこういうレベルの顔出しっていうのをもうすでにこのジュニアで持ってるわけでしょ、はいまあ、すごいよねバルサ右のサイドバックは2番のホセダビットですね、アルナウビラミチャーナではありませんでした失礼しましたそして今2人選手が変わるようですタイムです しかしバルナサの選手たちは今回のこの大会遠征を非常に楽しんでいるという話を聞きました、まあ、あのスポンサーのご好意もありまして、はい、いいホテルに泊まって なかなか満喫していると、うん、従事しているというようなことを話していますはい、最高でしょうね、はい、ね今ちらっと映ったあの水色のポロシャツの方、まあ、バルサのスタッフみんな同じシャツ着てますけれどもこの方が監督ですねマルセル・サンスやっぱジュニアで結果出すと上に上がるんですか、はい、あ可能性ありますよねそういう世界でしょうね、はい、グアルディオラも B チームの監督からトップチーム監督になりましたしね、はい、そのうちじゃサンスさんがバルサ B とか見てて、はい、みたいな日が来るかもしれないですねかもしれませんね有望な選手と共に成長していってこの世代の子供たちと共に上がってくる可能性ありますよね ありますよねちょっと2個覚えとこう、ね、2個とアドリーはちょっと来るな、はい、さあコーラーキックですゴール正面ここはキーパ ー笛が鳴っているセリアの中でファールがありましたトップチームと同じようにコーナーはねなんとなく緩そうな感じするんですけどねしますね、はい、そこまでいけないですねセットプレー何回か使いたいですね、うん、有効に東京という12の方も18番の木村をはじめあの体のある選手いますからね津波さんもおっしゃってましたがあの東京という12はやっぱりそのフィジカルに長けた選手を多めに入れてる、うん、技術よりもそこを優先したという話ですよねそういうふうにねあのちょっと伺いましたけどね、うん、今回は11人制ということでねそうですねそこはやっぱり少し意識されたいですよ、はい、やはりその選抜チーム、まあ、言葉を悪くしてしまうと寄せ集めな部分もありますし、うん、他のその単独チームとは違うわけですよ ね、まあ、練習のね、はい、回数も限られますからね、はい今パスを出した10番の今野伊吹バルサ戦バルサ相手なんであまり目立っていませんが10番の今野レフティーで非常にうまいプレイヤーですね、うん、テクニックありますよ、はい、さあ裏を突こうというところ右のウィング走っていくおーターンを見せるあーぶりいやヒールうわ来たねヒールマラドーナかって感じだったのかな、はい、アドリーはすごいな今のヒールは遊び心を持ったプレイヤーです
いや久しぶり下げちゃいましたね実況さん、はい、今のヒールは想像できないですよ。コンラッドのところにアドリーを使ってるんですね。この大会ずっとインテリオール、あのインサイドハーフで出てたと思うんですが、右のウィング、そのタイミングでか、あうまいね、ドリブルの一環みたいな、ね、ステップの中でヒールですからね、はい、浮き球前線へ。過去に私がマラドーナにああいうヒールキックを食らってびっくりしたことがありましたけど、はい、同じような衝撃を見ましたよ僕。そうですか。そこでヒールかみたいな。マラドーナとの対戦というのは80年代後半ぐらいですか。81年ですね。前半81年、はい、その時の写真を未だに持ってアルゼンチンに行けば選ばれるという、あ、はい、陰謀みたいなもんですね、水戸黄門の、はい、あれ待ってるんですよね、降りてくるのね、キーパーも、はい、今8番の選手がね、わざとこう広がって止まってるわけですよね、センターバック、はい、サイドバックもマーク決まったところで、おっとさあ右のハンドが飛び出している、オフサイドです。先ほどの交代があったところで左のウィングとセンターフォワードを入れ替えていますね。ニルズの方が左ウィングで、そしてミゲルアンヘルがセンターフォワードに入っています。それからアドリともう一人変わったのは左のサイドバック、5番のイバンがアウトしまして15番のセルジロサーナスモラガスが入っています。オフサイドがありました。東京都 U12 も今メンバー変わりましたね。13番の渡辺圭介が入りました。横川武蔵野です。おっと、おチャンス、オフサイドか、見えてない。渡辺圭介はそのままセントラルミッドフィールダーに入りましたね。ドリブルで上がっていく、うまく預けた、あこぼれてきた、シュート、オフサイドか。戸坂、代わって入った13番の渡辺圭介も体の大きなプレイヤーです。今のシュートシーン、最後飛び出した9番の戸坂ですがオフサイド。上かよ、をミゲルアンヘル、ミゲルアンヘル、ミゲルアンヘル、こぼれてアドリ。今で上はなかなか想像しなかったですね。なかなかできないよね、上は。いやプロの選手でもあそこですっとすくい上げてあそこに出すのはなかなかしないじゃないですか。セスクが時々やりますけれどもね。いやいやいや、すごいですよね。一昨日から見てて、まあ、久保もありましたけれども、アドリ、それからギジェ、ああいうこうボールを浮かすことを結構やりますね。やっぱりこうトップの選手たちがね見せてくれるわけじゃないですか、はい、そうするとイメージで出来上がるわけですよ、はい、最初は多分できないんでしょうけど、はい、そういう状況とやってみて、あ練習すればできるようになった、試合で使ってみましょうということだと思うんですよね。格好のイメージトレーニングの教材が身近にある、そういうことですよ、まあ、見るのが一番ですから、はい、子供たちは、さあフリーで受ける、ここはちょっと引っかかってしまいました。さあ右サイド戸坂、行け前、いやいいドリブルだ、ドリブルクロス来た、チャンスだ、ヘッド抜いてしまった、惜しかった。栗原、イブラヒムジュニア、三菱洋は途中から出てきたプレイヤー、このドリブル良かったですね、引きつけてもうワンタッチして抜いて、こういうのも素晴らしいです。ちょっとイブラヒム惜しかったな、ジャンプが決めて欲しかったですね。再三お伝えしているようにここまでバルセロナの失点は PK による1点だけ、その PK の判定もバルサから見るとちょっと厳しいかなという、そう倒れてもいませんでしたからね、ちょっとかわいそうなところありましたね、はい、さあ入れ替わる、これはどうだ、流れた、8番の宇津木優斗、
今大会1点を決めています。いいターンですよね、はい、でもここのところでもうシュートのイメージしかないっていうことですね、もしかしたらマイナスパスしてたら必ず入ってますよね。 そうですね、あそこに多分バルサの子供たちの冷静な判断力と少し差がある、はい、そういうことをいっぱい意識していくのはすごく大事だと思うんですよ ね、 そうですね、チャンスが来た時にやっぱり2つ見3つ見てるのか、それで見た中で蹴るのかっていう、はい、そういうことがとても大切なんで、それこそ本当に日常生活でいろんなことを、ね、見れるのと、うわうまいな本当にミゲル・アンヘル・オフサイド、やっぱり大人だと視野が広がるじゃないですか、はいはい、その生活とかも大事だと思いますよ僕は。そう、ね、彼ら見てるとね、はい、大人だもん、いろいろ経験させた方がいいと思うんです ね、 そういった意味では今回その J の下部組織あるいはまあ東京都選抜も含めてですけれども、日本の子どもたちにとってその異文化といいますか違うメンタリティを持ったものが入ってきて彼らと試合ができるというのは本当に貴重な体験、ね、財産になりますね、はい、サッカーは絶対に個人の技術も大事ですし、チームメイトとの調和、はい、そしてチームのルールみたいなもの、あチャンス、ここキーパー止めた渡辺です。チームの調和の中で自分の子を、ね、いかに生かしていくかっていう、それが一番大事だし難しいですから、はい、そこで少し足りないものっていうのは明らかに今回はねバルサなんかには教えてもらえてるんで、はい、今みたいなところですよね、栗原イブラヒムジュニアが外へ落として左のサイドハーフウィンが間に合ってない、うん、あのバルサだとああいうところ間に合うんですよね、そのポジションというかピッチに描いた描くデザインの決め事みたいなのに忠実ですもんね、まあ、当然長年やってきてねバルサに、はい、バルサのアイデンティティがありますから、はい、それは一応すぐにね我々が真似できるもんじゃないですけども、はい、そういうことっていうことも日本サッカーの成長には大切、はい、個人の質っていうのはもちろん大切、選手たちが大人になっていろんなね判断をその瞬間にやっぱり常にグループとして調和していくっていう判断も大事ですし、はい、さあ宇津木のドリブル、どうだ宇津木のドリブル、おうまい、今度は中も見て、はい、ねフェイントにしてニアサイドを狙った、これはいいじゃないですか、イブラヒムを使うかどうか、はい、そして自分で打ったということですね、キーパーの荷重を右足に返させておいてね、ちゃんと見てますよ中ね、はい、フェイント入れてますこれいいですよ、ほらナイスプレー、ちょっと呼ばれた、はい、コーナーキックのチャンスですニアに来た、ちょっとボールを見失っている、もう一回入れていく、低いボール、さあチャンスだ、シュート、外した、残り1分です、決定機でした木村聖、今大会2点をこの木村、それから9番の戸坂は挙げていますが、バルサ相手にゴールを奪うことができれば大きな自信になったはずですけれどもね、さあまた宇津木が入り込んでいく、こんだけね前からアグレッシブやってるから1点入れさせてあげたいところだけどね、そうですね、暑い中疲れるんですよ本当にこれ、はい、前からは後半はリズム取れてますよ、でもそうですね、うん、アドリオフサイドか、オフサイドがないんじゃないかというアピールをバルサのプレイヤーは一斉にしました、ここで試合終了の笛です、バルセロナ準決勝進出を果たしました、そして今場内アナウンスありましたが、もう一つのコートはヴェルディが勝って準決勝へ駒を進めたようですね、面白いねこれ、はい、2回目はだいぶ違いますよ、そうですね、メンタル的にもね戦術的にも少し変わってくると思うし、はい、もう一つのコートのゲームはヴェルディがアルディージャ、大宮アルディージャを下して対リバプール FC、 いやーこれいいゴールですけどね、はい、これでもヒグマ君のね、はい、素晴らしい経験になると思うんですよ、そうですね、このターンをねなかなかやられないですから、あのターンの直前までは素晴らしい、はい、あのマークをしてたはずなんですよね、このターンでやるときにこんなのもいるんかって、次のターンがねターンに備えた対応というのができてきますから、はい、
そして画面はこの久保のプレー、いやー最後のところだけですね。そうですね。グループリーグいろいろありましたが、今場内のアナウンスで聞こえたかも分かりませんけれども、もう一つの山はレーソルとリバプールになりました。レーソル、リバプール、ベルディ、バルサですから、まあ、終わってみればこの準決勝ベスト4の顔合わせは予想通りと言っていいかもしれませんね。実はアントラーズはチャンピオンになりました子どもたちがオランダの大会に遠征していまして、この大会に出場しているのは、まあ、B チームといいますか5年生主体のチームなんですよね。ですから J の下部組織の中ではベルディとそれからレーソルの、まあ、評判が高かったということですね。はい、まあ、レーソルも、ね、バルサと同じようなスタイルの、ね、はい、サッカーを展開してますし、ええ、ベルディはまたちょっと色が違いますしね。はい、しかし津波さんおっしゃったようにベルディの子供たちは燃えてるでしょうね。いやいや今度は違うぞと、多分そういうのはあると思いますよね。彼の良さっていうのは十分にこう発揮できる環境は次の準決勝にはあるのかなっていう感じしますけどね。はい、準決勝は明日場所をベルディグランドから味の素スタジアムの西競技場へ、移して行われます。今日はこの後親善試合という形でバルサ、リバプール両チームが、選抜チームとの対戦というのが予定されています。今大会に出場している、リバプール、バルサを除く10のチームの中からの選抜チームを2つ作りまして、それぞれバルセロナあるいはリバプールと対戦するという今日の午後の予定になっています。津波さん改めて、久保君が、ね、ちょっと体調を崩してしまってプレー時間が短かったのは残念ですが、はい、久保選手について伺いますか。いや本当にバルセロナのサッカーの中にうまく自分の個人の技術を、ね、落とし込んで活躍できているなって感じしますよね。はい、こういう今のプレーにしてもワンツーで、ね、しっかりとシンプルにやるところと、こうやって3人囲まれても自分のキープ力とフェイントを生かしながら、はい、まあ、最後はクロスミスになりましたけど、イメージはちょんとキーパーの頭越しに狙ってるわけですよ。はいはい、そういう質の高い、ね、プレーをこう見せている、非常に楽しみだなって。やっぱサッカーっていうのはそのグループでのやり方に自分のこういかに乗せていけるか、これを少しでもずらすとやっぱりいい選手とは言われないんで、はい、そういう意味では久保選手は面白いですよね。バルサの中でも十分成長していける非常にお期待が高い選手ですね。はい、この時間の解説は元日本代表ディフェンダー津波聡さんにお願いしてまいりました。津波さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。